Hey, what's up everyone, it's Baya from Q2 Japan, coming at you with a video about one of the oldest jeans factories in Japan, Betty Smith. They're found here in Okayama and Kojima specifically, a town that itself is famous for manufacturing clothes and fabrics. And Oshima-san, the president of Betty Smith Jeans, was kind enough to introduce me to his factory floor, so I got to see the whole process from start to finish, whether it's designing, sizing the fabric, cutting the fabrics, and putting everything together. I learned a lot about jeans in general from this whole video making process, and let's get right into it. All right. 1962年に生まれて工場ができた時に私生まれたんで、その工場とね一緒に成長してきたというか、だからもう生まれた時からもうすでにジーンズって見てたんで、1965年にビッグ・ジョンが国内で最初にジーンズのブルージーンズの量産化をスタートさせたんですよ。でビッグ・ジョンとうちが親戚に当たるもんで、ここの工場でもブルージーンズを1965年から縫製をスタートさせると。これがベティ・スミスのジーンズの、始まりということになるんですね。はい、でここが工場になるんですけど、これはもう1962年創業当時の一応まんまの、形なんですね。で昔はねこれ2階建てであって、で2階に女工さんが住んでたんですよ当時。で昼間は下で働いて、で夜になると寮に帰ると、こういう生活をしてたんですね。ここは女工さんの昔の休憩室だったんです。今はオーダーの工房になってて、ここでパターンを作ってるんですね。でオーダーシートに元に彼女がパターンを引くわけね。ここが企画室で、ここで製品のマスターパターンを作るんですね。ここでグレーディングを機械で、グレーディングってのはマスター作ったらいろんなサイズがあるでしょ。機械上でSMLLL とかそういうサイズをここで作っていくんだな。でもこれで裁断するとほら全然余った場所、捨てる場所が多いでしょ。でそれぞれでその素材をね少しでもロスを少なくするためになるべく隙間をなくしてで裁断するようにここがコントロールするんです。我々は女性に専業のジーンズを作ろうということで、1970年に日本初のレディースジーンズメーカーとしてベティ・スミスというブランドを立ち上げてスタートするわけなんですね。でその当時ねアメリカでは反戦運動が盛んだったんですね。でカーリーヘアのねベルボトムを履いた女性の人が画像でテレビで見れて、じゃあ元気なアメリカの女性をイメージしようということで今のベティ・スミスのトレードマークを作ったんですね。ここが裁断、原端をねここに乗っけてああいうふうに裁断するんですよ。こういう形で裁断していくんですね。これがそうです。裁断した後、裁断物が来たものをまず印付けと番号付けっていうのをするんですけど、裁断で目打ちって言って穴を開けてるところにちょっと見えにくいので印をしてます。ロット違いによって一枚一枚生地に色が若干違うんですね。それをバラバラにつけると右と左で色が違うものが出来上がったりとかするので、必ず同じ番号のものを縫い合わせるようにしてます。ベティ・スミスに入社して、約10年働いた後に今、独立して工場を見ながら、自分でもいろいろ仕事を取ってやっていってる状態です。たくさんのミシンを扱うので、一つ一つそのミシンを覚えていくのは
すごい時間がかかるし難しいんですけど、覚えていくと楽しいですし、後輩たちも同じように、最初は苦戦して覚えていくんですけど、今、私が入って3、4年経って最初全然使えなかったミシンが工場のスタッフほぼ全員が全てのミシンを扱えるようになっていて、そういったのを見るとやっぱりみんなで成長していったなっていうので面白さは感じますね。もっともっと縫製をやりたいって方が増えたらいいなって私は個人的にすごい思っているので、もっと発信していけたらなとは思ってます。このベルトループをこういったアタッチメントに入れて、こういう状態で出てきて組まれています。本縫いのミシンで前身頃の中心を今縫ってます。フリーハンドでいってるので、よく見てもらったら一本一本若干違ったり、その縫う人によってちょっと癖があったりします。このポケットが隠しリベットと隠し缶留っていうのがついてます。これが補強用で表からは見えないんですけど、ポケットの中に実は打ってあるもので、今からそれで工程をやっていきます。こうしたら缶留がちゃんと補強されてるようになってますね。この際を止めるための熟練工もやっぱ育てなきゃいけないということで、若い女性も縫製の仕事に携わりたいという子が出てきましたんでね。でそういう子たちを採用して、もうかれこれ10年ぐらい経つんで、今は若い子が中心となってこだわりのジーンズを縫製していると、こういう工場に今は変わっていってるんですね。やっぱ簡単そうに見えるけど、この力の入れ具合非常に難しいですね。補強用のステッチをしてるところなんですね。この切り替えの部分の。でこれも縫い代がこっちにいたりこっちにいたりするので、こういうアタッチメントですね。この縫い代部分をこの間に入れながら縫ってます。いや、うちのジーンズの大きな特色なんですけど、普通ウエストってまっすぐなんですね。でカーブさせることによって包み込むようなこういったシルエットを出すことができるのね。でこれはね、もともとうちがレディースジーンズを日本で最初に作ったんですよ。でその時に女性の体型にフィットさせようというのでジーンズに採用したテクニックだね。これが1973年に採用したテクニックなんですね。で我々時代とともにこのジーンズの作り方も変えてきたというのがベティ・スミスの特色なんですね。で当初ジーンズって日本になかったから非常に作れば売れるということですごい大量生産システムを取ってたんでね。ですから1日何本早く上げるかと、そういうことに結構注力してやってきたわけなんですけど、ただ2000年に入ると今度逆に海外の人がジャパンデニムっていうかね、日本のジーンズ非常に注目度が浴びてきた。じゃあ今度は我々はもっとこだわったジーンズ作りを追求しようということで、今のような古いミシンと新しいミシンを組み合わせて、でよりこだわったジーンズを、作るというそういう工場を今本社工場の機能に持たせて
ね。こういう古いミシンを使ってこうチェーンステッチ、最後までこうチェーンステッチをここに持ってこれるというのがここのこだわりですね。縫い上げて洗い上がった時に大体ね 1% ぐらい不良品そういうのが出てくるんですよ。でそこで検査してでもう一回それを修正してというところなんですね。ここの産地っていうのは今ジーンズですごい有名になったけど、実はジーンズの前は学生服がすごい有名だって学生服の街って言われたのね。で学生服の街って言われてたんだけど、そういうふうに世界的なジーンズブームが起きたんで、2000年に要は地場産業っていうのはこう地域の要は有名なというかの産業としてジーンズが取り上げられたんですよ。でそれがねきっかけでやっぱ工場見学がスタートしたんでね。で工場見学スタートしたことが一つの契機になって、要はそのジーンズを皆さん勉強していただこうということで、このジーンズミュージアムというのを2003年に作ったんですよ。で観光の人が来るようになって、要はそのジーンズを一つのただ作って販売するだけのものから地域資源として、要はその観光資源としてジーンズを使うと、そういうことがスタートしたんでね。でお客様を受け入れることによって、要は新しいジーンズ、先ほどオーダージーンズなんかもそうなんですけど、オーダージーンズだとか、それから残反を使ったエコベティ、小物のエコベティだとか、そういったあと体験型のジーンズ、これはお客様が体験したいという要望に応えて体験型のジーンズというものを作ったんですけど、要は新しいジーンズというものを我々は提案し始めたんですね。で今はここの施設をジーンズミュージアム&ビレッジというふうに言って、ジーンズも勉強できるし、そして体験もできるし、でショッピングもできるしという、そういうジーンズのテーマパークというものを今ベティ・スミスとしては運営してるんですね。だからベティ・スミスは今ただ単にジーンズを作って売ってるだけじゃなくて、そういう新しいジーンズのあり方というものを提案していると。だから本格的なジーンズ作りをやる反面、そういうジーンズを楽しんでもらうと、こういうこともやってるのがベティ・スミスなんです。So, some of you guys have maybe heard of Okayama jeans before, maybe because they're some of the most expensive jeans in Japan, or maybe because they're hand-dyed indigo and hand-woven fabrics, but Betty Smith jeans is definitely not that. They're more of a combination of practical manufacturing of jeans and also the handcrafted element to them. Throughout the making of this video, I thought it was really neat that they had so many different types of sewing machines. I didn't know that there were so many actually. So the sounds of the machines were all different, the look and the kind of impact that they had on the fabric. Also, the interview with Oshima-san was quite long. He's very knowledgeable, obviously, about the history of jeans. The video would have been too long, so I cut a lot of it out. So if you guys have any questions about Japanese denim, or if you want me to make a video about the impact of Japanese denim on pop culture and fashion, like how stonewashed or like acid wash jeans were invented in Japan, let me know in the comments. And thanks as always for listening and watching to Q2 Japan. Catch you next time. Peace.